ガルーキの変身。ごちゃごちゃ言わないで。今やってる。今日は中秋の満月、一年に一度のチャンスなの。さあ行くよ、みんな乗って。これから月へ。ガルーキ、何をやってんの。置いてかないでよ。あ、役に立つといいんだけどね。ただの石じゃないよ。そう、月のクリスタルだ。月の洞窟で発見。この絵の意味は誰にもわからない。中に入ってるのは蛾だね。そう、こっちの絵は女の子。ガルーキが女の子になるんだ。ずっと前から妹が欲しかったの。一緒に悪いことをしたい。卵を返すって。まさかお腹で温める。事件？大変な任務になりそう。大丈夫、グレッグならちゃんとできるよ。僕たちもお世話する。お世話なんかいらないってば。だけどやっぱり月だから。あの光のことは書いてない。グレッグ、危ない。気をつけて。僕何もしてないよ。月へ行くのが怖いんだろ。きっと手が震えて倒しそうになったんだよ。違う、僕じゃない。月へ行くのが怖いんだろ。きっと手が震えて倒しそうになったんだよ。僕じゃない。そうだね、やっぱり僕の勘違い。グレッグ怖がってないし。怖くてもいいんだよ。怖くない。ほら、月の任務に向かおうよ。パジャマスク、出動準備。夜の街で悪を倒せ。日が沈み夜になると、恐るべき悪の手から君たちを守るために、勇敢なヒーローが立ち上がるのだ。アマヤはフクロウに。グレッグはヤモリ。ゲット。コラーは猫に。キャットボーイ。パジャマスク。発射準備、パジャロボ。さっきの望遠鏡よくやったね。ボルトを緩めたんだ。さあ、トカゲ坊やをもっと困らせてやろう。え？あとちょっとね。結構、間違えてボタンを押したんだろう。違う、また月のことを考えて怖くなっちゃった。今日は何か変だね。集中しなきゃ。月のことを考えて怖くなっちゃった。間違えてボタンを押したんだろう。もっともっと喧嘩して。私の妹には悪いエネルギーが必要なの。来る前に生活が大きく変わるので、ちゃんと準備しておくこと。ああ、準備ならバッチリ。月の城で遊ばせて、私の素敵な写真を見せてあげるの。あとはおもちゃ。はあ、パジャマスクの3人を閉じ込めておく檻がいい。妹には悪いことをたくさん手伝ってもらうんだ。まずはパジャマスクを捕まえること。こっそりとキャットボーイが月の洞窟を調べる。うわあ！キャットボーイ！ローバー。
ーが走り回ってたらこっそりなんてできないよ。僕がやったんじゃないって。急に明るくなったよ。あれは何？危ない！ねえ、ちょっと詰めて。やだ、嘘でしょ。岩が動いた。月光パワーで動かしたの？アウレットを危ない目に合わせたりしないよ。あなたたちを狙ってるよ。僕がおとりになる。アウレットを助けて基地へ戻って。スーパーキャットスピード。クリスタル。ああそう、もう一つあった。悪いエネルギー。言い合いとか喧嘩、どういうことかわかるでしょ。全部ルナガールがやってたんだね。岩を動かしたのはガダよ。ローバーや基地を暴走させたり望遠鏡を倒したりね。月光が怖がってるように見せかけたの。それで僕が怒っちゃったんだ。待って、ナイト忍者は使わないの？ロミオはいつも喧嘩してるでしょ。いや、悪者はダメなの。いいやつが戦うと美味しいんだよ。あんたたちが地球にいてもエネルギーは出るけど、ここに連れてきて喧嘩させればもっといいだろう。私の妹がついに生まれる。やったー。見て、妹ガルーキー。私よ、ルナ。ルナ？喋れるよ。あー、これから二人でいっぱい楽しもうね。パジャマスク覚えてる？喧嘩していっぱい怒ってエネルギーくれた。そう、君に利用された。悪口いっぱい言うな。そしたらみんなすぐカンカンに怒り出す。それじゃあガルーキー、あいつらを月の城に連れてってパワーを吸い取ろう。それより、それよりガルーキーのクリスタル、パジャマンたちクルクルする。やろうやろう。パワーを取ろうってあたしが先に言ったでしょ。だからそっちをやろう。うん、ルナも怒り出しちゃったよ。とっても楽しい。ガルーキーのクリスタルやろう。ちょっと、あたしが悪いこと考えたんだから。ガルーキ、ルナよりずーっと悪い。違うね、あたしが上。今日はみんな喧嘩してる。でもあたしたちは別でしょ。早く逃げなきゃパワーを吸い取られる。宇宙にポイされるかも。クリスタルが作ったバリアだから、クリスタルを使えば壊せるんじゃないかな。それじゃあやるぞ。今こそヒーローになろう。うん。教えに来てくれたのかもね。こうやって宇宙を飛ぶの？月にもすぐ行ける？二人でいろいろやれそうだね。マグネット火星。わあ、クリスタルがすごいパワーだね。ふぃー。ダメ、貸してこっち。うん、違う、こっちだよ。ねえ、やめてー。
私が手伝ってあげたから女の子になれたんでしょ。手伝った？いいから言うこと聞け、お姉ちゃん。マグネット返して。やったね、大成功、イエーイ。私たちのせいで新しい悪者が生まれちゃったけど、ヒーローの手でやっつければいい。待ってろよガルーキ、この僕たちが相手だぞ。パジャマスク任務成功。悪を倒し街を救った。喋るの大好き。言葉だけでレナカンカン。そう、そのせいでこのざまだよ。でも楽しい。